こんにちは、宮部ほのです。今日は私が最近買ったものをまた紹介したいと思います。3つお買い物をしました。一番最初に紹介したいのはこれ、キャンドルです。あとはね、2つはちょっと本なので後から紹介したいと思うんですが、アロマキャンドルです。これ私電池式のキャンドルをいつも寝る前とか使ってるんですが、まあ普通に火でつけるキャンドルも欲しいなと思っていて、これを買った理由何かわかりますか？蓋がついてるから蓋がついてるキャンドルが欲しくって、であと香りがすごくよくってキャンドルを選びました。すごいいい香り。なんか最近本屋さんとかに小物を販売している本屋さん多くないですか？そういう本屋さんでこれが置いてあって、いろんなこの瓶のカラーで置いてたんですけど、この白がまあシンプルで良かったのと、すごく香りが好きで、蓋でねちゃんとこう置いとけるとほこりがたまらないなんかヒビいってる、ちょっとヒビ見つけちゃいました。ヒビっぽいもの、まあね、そういうこともあるんですけど、お買い物してると電池式のキャンドル私大好きなんですけど、まあ、使いやすいし火も使わないので危なくないし、でもやっぱりこの本当の方の火でつけるキャンドルも明かりがすごく綺麗だったので、こっちも使っていこうと思って購入しました。気に入ってます。で、あと2つあるんですけど、こっちからサザエさん、これはね私の母に買いました見つけたらいつも買って送っていて、まあ、どこでも買えますけどね、全国で。サザエさんがすごく母が好きなので、この雑誌を見つけて購入しました。で、同じ本屋さんでこの本も購入しました。絆創膏日記、東田直樹さんの絆創膏日記という一冊を購入しました。これね、人が苦手なくせに愛おしい、僕の日課は人間観察から始まるって書いてます。後ろにこの東田直樹さんの説明が載ってます。1992年千葉県生まれ、会話のできない重度の自閉症でありながら、パソコンおよび文字盤ポインティングによりコミュニケーションが可能で、いろいろ書かれています。ちょっといっぱい他にもたくさん書籍のお名前とか書かれてるんですが、まあ、一番最初に書かれてるのがそういう自己紹介を書かれています。立ち読みっていうか、パラパラ本屋さんで読んですごく読みやすかった。見て、このたくさんあるんですよ、目次がすごい量あるから、短いし一つ一つがすごく読みやすそうと思って、まずパラパラっと読んでみた時にすごく興味が湧いて、自分が普段気になってることとか物事について他の方ってどういう価値観なんだろうっていうのがすごく気になって買った一冊です。この方の価値観について読めたらいいな、なんか面白そうだなと思って手に取りました。で、このお買い物ね、まあ、この2冊はその本屋さんで購入したんですが、最近お買い物をするときに、まあ、気をつけてること、意識していることがあって、まあ、本屋さんもネットショッピングとかもちろん今感染症もあるし便利なんですけど、できるだけ近所の個人営業されてるような小さな本屋さんで購入するようにしています。私が行っているところは本の取り寄せとかもすごく気軽にしてくださるお店で、雰囲気もいいし、できるだけその小さな町の本屋さんっていうものがなくなってほしくないので、まあ自分一人の小さな力ですが、そういうところから買うように意識しています。で、このキャンドルはまあよくある大きなお店で購入したんですが、できるだけ自分が応援したいお店とか続いてほしいって強く思うお店から選んで物を買うようにしています。そんな私の最近購入したものでした。3つしかなかったけど楽しんでいただけてたら嬉しいです。今日も本当に見てくださってありがとうございました。いつも見てくださってる方がいるおかげでここまで続けられてるなと思っています。宮部ほのでした。バイバーイ。